だんだんどうも動画ご視聴いただきありがとうございます。有機化合物命名法。今回は、アミン、イミンの命名をやっていきたいと思います。目次で確認しましょう。テキストのこの部分を今日はやっていきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。まず確認ですが、NH2、この置換基をアミノ基と言い、こいつを持った物質を一般にアミンと言います。アミンでは設備号をなんとかアミンという風にします。一応、接頭後接尾後の一覧表を見ておきましょう。こちら27ページの接頭後接尾後の一覧表です。アミンはこの位置にあります。接尾後にするときは、なんちゃらアミンという風になります。ただ、こいつは比較的弱いので、もし接頭後にするのであれば、アミノなんちゃらという命名になります。アミンのすぐ下にイミンがあることも押さえておいてください。このような物質がアミンであり、接尾後はアミンとします。ただ、アミンには、アルコールと同じように、1級、2級、3級という分類があります。N に対し、両方とも水素がくっついている。これが1級アミンです。片方の水素が何らかの置換基に変わったもの。こいつが2級アミン。両方とも別の置換基に変わったもの。こいつが3級アミンです。2級アミンでは、接尾号をアミンとするだけではなく、先頭にこの置換基の名称を書きます。さらに、N の炭素にくっついているということを表すために、N を頭にくっつけます。3級であれば、N、こいつの置換基の名前、N、こいつの置換基の名前、という風になります。具体例で確認しましょう。まずはこのアミンを見ていきます。炭素番号を振りましょう。炭素数が1なので、互換は METH。CC20 結合、30結合はないので、挿入後は AN。接尾後は、アミノ基がくっついているので、アミンとなります。この物質は、メタンアミンとなります。続いて、下の物質。この物質は、メタンアミンの H が1つ取れて、メチル基に変わったもの。つまり、2級アミンです。このような場合、N に対してメチル基がくっついているということで、N メチルメタンアミンとなります。また、メタンアミンの2つの水素、それが両方とも CH3 に変わったもの。このような場合、N に対してメチル基が2つくっついているということで、NN 次メチルメタンアミンとなります。他にもこんな物質を見ていきましょう。まずは炭素番号を振ります。炭素数は3なので、互換は PROP となります。挿入後は AN。アミンなので、接尾後はアミンです。しかし今回は3級のアミンです。ここにメチル基、ここにエチル基がくっついています。ということで、N エチル、N メチル、プロパンアミンという風にします。アミノ基が2つくっついたパターンも見ておきましょう。この物質ですが、C が6個あります。したがって互換は HEX となります。二重結合、三重結合はないので、挿入後は AN。そして接尾後ですが、アミンになりますが、今回は2つあるので、DI、2を意味する G をつけます。あとは並べて、16ヘキサンジアミンとなります。16は真ん中に入れても OK です。今度は輪っかを持ったアミンを見ていきましょう。まずこの物質を見ていきます。こいつは六角形に対してアミノ基がくっついている。そういう構造を持っています。番号を振りましょう。アミノ基のくっついたここの炭素を1番にして出発します。炭素数は6なので互換は HEX。今回は環状になっているので CYCLO をくっつけます。挿入後は AN。接尾後はアミン。したがってこの物質はシクロヘキサンアミンとなります。続いて、ベンゼン環にアミノ基がくっついたこの物質を見ていきましょう。ベンゼン環にアミノ基がくっついているということで、系統名ではベンゼンアミンとなります。ただし、この物質は慣用的にアニリンと呼ばれることがほとんどです。また、アニリンのここの H、ここが一つメチル基に変わったもの。こいつは2級アミンです。したがって、N メチルベンゼンアミンという風に呼ばれます。ただし慣用的に N メチルアニリンとも呼ばれます。
これがアミンの系統名の名付け方です。アミンの系統名の名付け方を見てきましたが、もう一つ別の命名法もあります。そちらの方を見ていきましょう。このような物質が一級アミンですが、アミノ基に対して何かの置換基がくっついている。そういうふうに見なして、置換基の名前アミンという名付け方もできます。二級であれば、N、こいつの置換基の名前、こいつの置換基の名前、アミン。三級であれば、N、こいつの置換基の名前、N、こいつの置換基の名前、こいつの置換基の名前、アミン。というふうに名付けられます。具体例を見ていきましょう。まず最初、この物質。置換命名法ではメタンアミンと名付けられました。しかし、もう一つの命名法では、メチル基を持ったアミンということで、メチルアミンと呼ばれます。これがアミンの特殊な命名法です。なんとなく、基環の命名法っぽい命名の仕方ですが、違うのは、ここに隙間を空けません。基環の命名法では、置換基の名前と種類を表す名前に隙間を空けましたが、アミンにおいてはここに隙間を空けません。そういう違いがあります。続いてこの物質。この物質はメチル基が2つくっついているということで、ジメチルアミン。こいつであれば3つくっついているので、トリメチルアミンのように呼ばれます。今度はこちらの物質を見ていきましょう。この物質はまず、ここがメインです。この物質では N があって、そこにプロピル基がくっついています。まず、プロピルアミンが来ます。ただ、それだけでなく、N の原子にメチル基、さらにはエチル基がくっついている。したがって、N エチル、N メチル、プロピルアミンとなります。今度はこの物質を見ていきましょう。これまでの復習になりますが、このような置換基、こいつをメチレン基と言いました。こちら42ページの炭化水素の置換基です。CH2 があって腕が2本生えているやつ。こいつをメチレン基と言いました。ちなみに炭素数が2になればエチレン基。炭素数が3になればトリメチレン基となります。そして炭素数が6となったもの。このような置換基をヘキサメチレン基と言います。この物質ですが、ヘキサメチレン基に対してアミノ基が2つくっついている。ということで、慣用的にヘキサメチレンジアミンとも呼ばれます。輪っかを持ったアミンの方も見ていきましょう。この物質ですが、シクロヘキシル基を持ったアミンということで、シクロヘキシルアミンと呼ばれます。シクロヘキサンの語尾、ここを YL に変えるとシクロヘキシル基となります。ベンズアミン、慣用的にはアニリン。こいつはフェニルアミンとも呼ばれます。フェニル基を持ったアミンということです。また、フェニルアミンの H が一つメチル基に変わったもの。こいつは N メチルフェニルアミンとも呼ばれます。以上がアミンの命名です。続いてイミンを見ていきましょう。アミンでは N から腕が3本伸びてそれぞれ別々のものがくっついていましたが、イミンでは N のうち腕2本が同じものにくっつきます。命名の仕方ですが、設備号をイミンとするのがルールです。また、アミンと同様に、1級イミンと2級イミンがありますが、2級の場合は、N、この置換基の名前を頭にくっつけます。また、アミンと同様に、置換基名イミンという命名の仕方も可能です。具体例を見ていきましょう。それでは、この物質の名前を考えていきましょう。まずは炭素番号を振ります。炭素数は1なので、互換は METH。CC20 結合、30結合はないので、挿入後は AN。そして、イミンがあるので、設備後はイミンとします。この物質の名前は、メタンイミンとなります。また、ここには、先ほど登場したメチレン基がくっついています。メチレン基を持ったイミンということで、メチレンイミンとも呼ばれます。続いて、メタンイミンのここの H が、メチル基に変わったもの、こいつを見ていきましょう。N に CH3 がくっついているということで、N メチルメタンイミンという名前になります。これがイミンの命名となります。
アミンとイミンの命名法をやっていきましたが、とりわけ冠式のアミンには慣用名を持つものが多いです。 N の両方に H がくっついているのがアミンでしたが、ここの腕が輪っかになったもの、このように冠式となったアミンでは慣用名を持つものが多いです。またこいつは冠式のアミンと見ることもできますが、 N の2本の腕がここにくっついているということで、移民の一種とみなすこともできます。まあ、これは単に見方の問題です。冠式のアミンと見てもいいし、移民の一種と見ることもできる。そのため慣用名では移民と名付けられるものもあります。まずはこちらの物質を見ていきましょう。 N があり、炭素が2個あって三角形を作っている。この物質は慣用的にアジリジンと呼ばれます。もしくはここの部分、エチレン基と言いましたね。エチレン基を持った移民ということで、エチレン移民と呼ばれることもあります。続いて炭素が一つ増えて四角形になったもの、こいつは慣用的にアゼチジン、もしくはトリメチレン移民とも呼ばれます。五角形になったものはピロリジン、もしくはテトラメチレン移民と呼ばれます。アジリジンだとかアゼチジンだとかピロリジンだとか、こいつらは前回やったラクタムの命名で使われることもあります。ぜひ前回の動画も合わせて確認しておいてください。ピロリジンに対し二重結合ができたもの、こいつをピロールと言います。ピロールのここの部分に N がくっついたもの、こいつはピラゾールと言います。N の位置が変わったもの、こいつはイミダゾールとなります。炭素5個と N を使って六角形になったもの、こいつはピペリジンと言います。一方でペンタメチレン移民ということもあります。ピペリジンのここの部分に O が入ったもの、こいつはモルホリンとなります。ベンゼン環のこの部分に N が入ったもの、こいつはピリジンと呼ばれます。そして、ここにも N が増えたもの、こいつはピリダジンと呼ばれます。N の位置がここに変わったものはピリミジン。ここに変わったものはピラジンとなります。炭素6個と N を使って七角形になったもの、こいつは慣用的にアゼパンと呼ばれます。ヘキサメチレン移民と呼ぶこともあります。ヘキサメチレン基に対し、アミノ基が2つくっついたもの、こいつがヘキサメチレンジアミンです。そしてヘキサメチレン基に対し、N がくっついて輪っかとなったもの、こいつがヘキサメチレン移民となります。アゼパンに対して二重結合が増えたもの、こいつがアゼピンです。ベンゼン環に五角形がくっついて、NH が加わったもの、こいつはインドールと呼ばれます。ナフタレンのここの部分に N が入ったもの、こいつはキノリンと呼ばれます。 N の位置が変わったものはイソキノリンと呼ばれます。このように冠式アミンには慣用名を持つものが多いです。さらに慣用名を母体とした命名もあります。こいつの名前はアジリジンと言いました。ここの H がメチル基に変わったもの、こいつはN メチルアジリジンとも呼ばれます。慣用名を母体にして命名するやり方です。はい、というわけで今回はアミン・イミンの命名を見てきました。置換命名法での命名に加え、ちょっと特殊な命名もある、そして慣用名もある、いろいろな命名法が出てきましたが、それぞれ整理してしっかりと頭の中に入れてください。はい、というわけで今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴ありがとうございました。